マウタとは、まあ、自分の生まれ育ったアイデンティティ、なんだろう、ソウルソング。今はいない先祖と自分をつなぐ大切なものです。自分の心を外に出す歌だと思います。変わらないその生活そのものの恵み、この食であったり衣食住、食べたり着るものであったり生活、人への思いをそのままそれを凝縮しているものが島唄だと思うので、それを後世に伝えていこうという取り組みをしていかないといけないなと感じています。それは自分がそれを知ってから自分が存在価値を得てることを知ったからです。